今回はファッション雑誌ニコプチさんのモデルさんと一緒にですね撮影させていただいております。阿部国葉です。得意な科目は数学と英語です。田中アンナです。好きな食べ物はお肉とお寿司です。関歩きです。好きな YouTuber はボンボン TV さんとフィッシャーズさんです。10分休憩しても次の動画の企画で、はいはい、じゃあありがとうございました。はい、どうもクイズの編集長の伊沢です。阿部国葉です。田中アンナです。関谷関です。はい、ということで今回はですねニコプチのモデルの皆さんと一緒に動画を撮っていこうと思うんですが、今回企画なんだよね。いつも通り何も知らない。そうですね、ね、はい、伊沢さんは全く気づいてません。イエーイ、イエーイ、全く気づいてないの。はい、ドッキリ中出てる。はい、今日来るときに指定された集合場所に誰もいなかったので、それは単純にレザーさんがあの冷たい態度を受けてた。あ、なるほどそれは優しくしてくれる何も気づくことないですか。財布の中身のお金はちょっと減ってたかもしれない本日の企画は東大生クイズ王はモデルさんのちょっとした変化に気づけるのか。ちょっとした変化かよ。女の子のちょっとした変化に敏感になるけれども、いい男になるための必須条件です。もうクイズ王じゃねえじゃんいい男じゃねえ。もう先ほどの読書感想文の企画からずーっとご一緒している3人のモデルさんですが、休憩時間中に合計4箇所チェンジしてます。果たして東大生は女の子の違いを言い上げられるのでしょうかちなみに今なんかもう分かってるところってありますか。これから考える。これから考える、はい、真剣に真剣に見るから頑張って応援しても。頑張ってください。よっしゃー天気は3分とします。はい、3分の間はちゃんと見てもチームに取られるとか。そうですね合法的にジロジロ。おー、よーいスタート怖いこういうクイズは絶対1人1個あるからな。はい、じゃあ怖いよ。え、1個目から自信ない感じ。もう全部死ねえよなんか思いついたやつからいく。頑張って、はい、いきます。第1、アンナちゃんの靴下がレースに。判定は？ブブー。あーいきなりダメ。もともとレースです。もともとレースだってさ0勝1敗だね。はい、現段階であと3勝すれば大関ぐらいに上がる勝率的にはな。それでは続いて、はい、ルキちゃんの髪がお団子になった。うん、判定は？違いますやべえ。え、でもなんかこれ自分でなんか、うん、ヘアメイクさんに、うん、にしたいですってやってもらったんです。うん、でそれにさっき俺気づけてなかったこんな素直的な髪型ね、ここがキーポイントだったんですもんね。はいいきます、3つ目。はい、アンナちゃんの羽織物が減った。羽織物が減ったなんか上に着てたのが着てなくなった。判定は？不正解です。おーイエー何も着てなかったです。そう、なんか寒そうだなと思ってさあ、これで間違えたらもうクイズ王1問も正解できるということになります。やばいね。はい、はい、それでは最後4つ目、これ外せたら全問不正解ですが、ナムさん、それではどうぞ。ココナちゃんの髪が1つ結びから2つ結びに。判定は？伊沢さん全問不正解です。イエーイ。じゃあそれぞれ何個間違いがあるかとか聞いていきましょうか。ルキちゃん、チェンジしたのは何個ですか。私は0個ですこういうクイズだから1人1個ずつあって、なんか全体大枠で全員同じとこ変わっているとかかなと思ったわけ。ゼロかよ返事したのはいくつでしょう。はい、私がチェンジしたのは1つ。え、マジ。私が、うん、ここに青とか赤とかラインが入ってたんですけど、うん、全部白になりました。ああ、だから俺ね、羽織がとかね言ってたんですけど、まあ違和感を感じたから、まあニアリーイコール正解ですね苦しい
コウガちゃんが3個です。マジかいや、こういうのはさ、バラすじゃんめっちゃわかりやすいです。めっちゃわかりやすいの。わかりやすいよね。もう顔見た瞬間、もうわーみたいなマジカラポンじゃなくなったあー、なるほどね。それはちょっと角度できるはい、これが、ね、一番難しい問題として。そうね、これ一番難しいねこれは無理だよもう変わったの。そもそも変わってんの。違うやつにも着替えてくれてます。最後は、はい、うん、靴が変わった。あ、マジか。最初真っ白の靴のスニーカー、紐のスニーカーだったんですけど、ちょっとこうやってやってた。あ、ほんとだ、紐のスニーカーだった。なんか足元見てたから、うん、そうだよね。ヒントまで出してもらっていいんだよ。ちょっとビフォーを見てみよう。ビフォーを見ようか。ほんとだ。あとやっぱみんなサイズ小さいね今見て、あれこんな小さいんだと思った。いやでも見ると全然違うじゃん。ということで比嘉さん一つも見つけられずでした。イエーイ。東大生は東大生なんだなって思いましたコメント完璧やないかはい、ということでですね、今回は彦淵さん完全協力のもと僕にドッキリを仕掛けてもてなそうという企画でした。皆さんご協力ありがとうございました。ありがとうございました。6月22日発売のニコプチ8月号でですね、僕がドッキリに仕掛けられる前の意気揚々とペラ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 長く喋ったあれがですね載っておりますので、皆さんそれを読んで読書感想文について知ってもらいつつ、ああ、伊沢はこうやって騙されていったんだなというのを確認していただければと思います。皆さん、ニコプチぜひ読んでください。見てねー。チャンネル登録と高評価、サブチャンのフォローもよろしく。今日の一問はこちら。動画見てくれてありがとうございます。チャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。概要欄に Twitter などもあるのでフォローしてください。それではまた次の動画も見てくださいね。